4月26日金曜日、藤方にある藤方雨水幹線工事所で、雨水用の下水管を作る屈伸機の発進式が行われました。津市では、大雨による浸水被害を少しでも減らそうと、浸水リスクの高い15の重点対策地区で集中的に浸水対策を進めています。重点対策地区の一つ、藤方第二排水区では、大雨の際、浸水を防ぐために、一時的に雨水を貯留する内径 3.4 メートル、延長およそ 1.5 キロの雨水用の下水管の築造を行っています。この日は、トンネル工事の出発点となる深さ16メートルの立て坑と屈伸機の設置が完了したことを受け、発進式が行われました。発進式は施工者である奥村、矢部、北島、特定建設工事協同企業体の主催で行われ、工事関係者、地元自治会のほか、事業主である津市などおよそ60人が参加しました。会場には屈伸機の発進ボタンが用意され、施工者の代表と津市の前場康幸市長がカウントダウンでボタンを押しました。シール時発進、5秒前、4、3、2、1、シール時発進。こちらは単径 3.4 メートル、延長 1.5 キロというですね、巨大な雨水管線を築造することができれば、この藤方にポンプ場ができる前からですね、雨水を貯留することが可能になると。1万3700トンと見込みましたが、雨水を貯留することが可能になると。そのことによって、ポンプ場ができる前時点でですね、浸水被害の軽減効果196ヘクタールに及ぶと。施工延長約1500メートルのトンネルには2箇所の究極線区間が含まれるなど、難易度の高いシールド工事ではございますが、これまで培ってまいりました経験と技術を結集し、無事故無災害のうちに必ずやご期待に添える立派な構造物を収めさせていただく所存でございます。藤方第二排水区の雨水幹線築造工事は令和8年度に完了する予定で、完成後はポンプ場ができるまでの間、大雨などで既存水路に流入する一定の水量を一時的に貯めることのできる雨水貯留管として利用します。